これカメラで撮ってる YouTube とかでも上がってるんでね、ぜひ家に帰っても検索したら、OWF 検索したら動画が出てくるんで、皆さんぜひ見てみてください。ただいまよりセミファイナル G1 引退試合シングルマッチ時間無制限一本勝負を行います。青コーナーより龍谷団長の入場です。ただいまよりセミファイナル G1 引退試合シングルマッチ時間無制限一本勝負を行います。青コーナー身長167センチ体重67キロ龍谷団長。赤コーナー身長168センチ体重75キロジーマ彼は自分大好きでしたので。
ください。彼いつもは僕だけだロックなんですよね。やっぱ試合になってすごいスイッチが入って、真剣な顔をしてますね、最後の試合。試合前、今日もだいぶ大きな声をリンクしましたね。そうですね、毎回、そうですね。龍谷バンドという選手、若いの住人らしいんですけど、そうですね、ラフな攻撃に加えた空中サポートが、ラフなレベルですね。そういう選手の方がいますから、ここは。さあ
5分経過5分経過。一手先を読み上げて本当にタックルとしてもね、よくタックルしてタックルでね、お互いのことをよく知ってる中ですからね。首に膝がそうですね、さっきの首4の字のが決めでね、首に狙いを定めてるかもしれないですね。彼のフィニッシュボールって何ですか、10番。すみません、トップロークから膝が落ちてくるベテモラってことですね。首にダメージが与えるどうなんですかね。全体的になるほど。ここで首に出ないですかね、10番。足がねじられるという技なんですよね。そうですね、バランスを抜けない方に流れるわけですからね。もしかしたら首狙いの瞬間に対して膝狙いのリバウンドという形にかもしれないですね、もしかしたら。そうですね。そのままクラッチ取らずにこれでした。大場クラウドが決まった。
やられただけにね、こう素早い関連の見業でね、スリーカウントでやってきたと思うんですよね。その後その走り込んでいくことで膝の打球が少し大きくしてしまいましたね。そうですね。膝の波をちゃんと引いてるってことですかね、やっぱり。ちょっと今安藤選手の戦略がちょっとところはこれはアンスパルはかわしてそのままなんだこれは取った。そして与え上げていけよこれをまた止まらない反発、私たち今。よっしゃ、ダメですね。これ安藤選手何を狙っていくのかおっ僕も口笛祭でね、彼にやられたんですけどね、熊殺しっていうんですよね。足と首両方決められてるんですよ、これ。そうですね、いろいろ。ロープが見えないですからねこれロープに乗りましたね。 15分経過、15分経過。大変痛そうですね、島選手。これはジャック・ゼンマン選手の。そうですね。痛む膝を使ってのポーズですね。ロープを取ろうとしますが、出るんですが、あのわずか。2、3、引き分けになってちょっと戻ってないってことですかね。
こまで来れば組み合いと勝ったらいいですよ。それですね。気持ちですよ、みんなから。そうですね。こんにちは。これ、カウンターの前にですね、これ、強烈でしたよ。さあ、ここで、もっとブレイブマスターの内戦から、ひねっていきました。自分が選手の体力はもう、そこをつけてるはずです。こうしてもう限界だったんですよね。これから試合19分47秒、19分47秒、ムーンサルトにより、龍谷男女の勝利です。これで言いたいですね。最後は高橋選手が最初封印していたレーサーのプレスでレーサーでカウントしましたね。藤本選手、最後にしゃべってきたんですが、立ち上がれるでしょうか。これだけすぐなったですからね。そう、しっかりやりますね。俺が2年前の大阪産業大学の松本工業で初めてシングルしてから2年、あの時とは違う気持ちで今日4年間やってきたも学生プロレスラストまで龍谷男女受けてくれてありがとう。そして本日ご観戦いただいたお客様、僕たちの学生プロレスの試合を見ていただきありがとうございます。そして私ジーマのことをこの4年間応援してください本当にありがとうございました。そして自分には OWF の動機はいけません。しかし関西学生プロレス会にライバルと言える仲間たくさんできました。皆さん今まで僕に付き合ってくださってありがとうございました。そしてご家そして家族のみんな、自分が大学生になって学生プロレスをずっとやってたくさん迷惑かけました。でも最後まで支えてくれてありがとうございました。も
学生プロレス4年間やってきて僕はすっげえ楽しかった。そして龍吾の団長ありがとう。